社長、社長からこれ、猿岩石出したずっと見せたんだよ遠ざかる雲を見つめてまるで僕たちのようだねと君がつぶやく見えない未来を夢見てポケットのコインを集めて行けるところまで行こうかと気がついた。あ、ファン、ファン、あの、タンのファンですファンです。推し活悔しくてこぼれ落ちたあの涙も瞳の奥へ沈んでいた。知ってるよ、カルガーセンス知ってるよ。目を閉じると輝いたからこの世を風に吹かれて消えて行くよ僕らの足跡。風に白い雲のように僕らの足跡を風に吹かれて歩いて猿岩石の下に有吉だ行くのさ白い雲のように知ってる知ってる白い雲のように白い僕たちのようだねと君がつぶやく芸能人だから見えない未来を夢見て見えない未来を夢見て白い雲のように20年以上前だ。どっちだよ。